こんにちは、平山茂です。今日はですね、9月29日ですね。9月29日。何曜日です？水曜日ですね。水曜日。お休みでございます。現在時刻はお昼1時。1時を回ったところでございます。さあ、今日はちょっとね、汗をかきたいと思いまして、ちょっと行ってきます。千岩峡ですね。愛知県新城市にございます千岩峡でございます。ちょっと画面を明るくします。すいません。さあ、とりあえずですね、思いのほか人がいっぱい来てるということで、ちょっとびっくりしてるんですけど、ほとんど人が来ない場所なのかなと思ったんですけど、思いのほか人が来ますね。さあ、まあ今いたというか、車を止めたところは臨時駐車場ということで、まだね、ちょっと現場からちょっと離れてるんです。なのでちょっと歩いて現場までね、向かいたいと思います。ただちょっとね、初めて来ました。なぜ千岩峡こちらにやってきたかと申しますと、Google でですね、愛知県秘境って検索したんです。愛知県秘境、そうしましたら出てきました、この千岩峡という。ちょっとまあ調べた限りは結構な景色が見れます。なのでちょっとね、皆様にその絶景をお届けしたいなと思いますので、今日は楽しんでいってくださいね。ね、宝くじも当たったし、宝くじはですね、明日の換金に行きますから、また明日もお楽しみください。ではちょっと千岩峡行ってみましょう。いやー、素晴らしいですね。素晴らしい。いやー、もうここで十分楽しいな。どれぐらい登るんでしょうかね、千岩峡というところは。岩っていうぐらいだから、なんか川の底が岩なんですよね。岩なんですね、もうこの辺り一帯が。あ、女子が来た。女子4人組が。こんにちは。さあ、一応ね、ここからが入り口ですよ的な場所が、いや入り口ってこともないんですが、車で行けるギリギリのところがここですね。ここから行けないんですよ。なんか地図見ると Google マップだとこの先も車で行けるような感じなんですけど、通行止めです。では行ってみましょうか。結構歩くんじゃないかな、まだ。よし、今日は汗をかくぞ。
いい汗をもうかいてますけど、いや天気がめちゃくちゃいい、素晴らしいですね。あ、お地蔵さんがいました。行ってきます、よろしくお願いします。ていうかやっぱり岩ですね、もうね。ずっとね川沿いを登っていく形ですね、上流の方に。千岩峡まであと25分ぐらいかかるのかな、これすごい。お地蔵さん、お地蔵さんがすごいですね。お邪魔します。あ、蜘蛛の巣だ。うわ、いや失礼しました。お前が来るところじゃないと言われました。すいません。蜘蛛の巣トラップに、だいぶ蜘蛛の巣がすごい。すいません、すいませんでした。歩きます、とにかく歩きます。さあ、なんか見えてきました。現在1時29分駐車場を出発して30分ですね。トイレですね。ここもね本来駐車場なんですが、まあ、曜日によってもしかしたら開放してるしてないがあるかもしれませんね。トイレ綺麗、すごい綺麗。自転車でね来る人も多いですね。さあ、フクロウさんがお出迎えでございます。ここからですね、ここからが千岩峡ということになります。さあ行ってみましょうか。ここからはもう舗装はされてないですね。もう天然の道を歩いていきます。天然とは思えないぐらいなんかすごい滑らかな。これは雨の日は無理ですね、超危険。雨降ったらもう滑り落ちます。いやすごいな、自然なの、これ自然にできてるんですね。すごいですね。へえ。いやもうもはやここは川を上がっていく感じなんですね、もうね。うわ涼しいめちゃくちゃ涼しいです。おお、すごい風がすごいな。後ろからね来る人はほとんどもういないです。今のところ後ろから来る人はもういないです。2回言いました。うわめっちゃ綺麗。
これ岩です。すごいな。結構ね、登りがずっと登りになってきました。よいしょ。結構断崖絶壁ですね。ちょっとね、苔もあるから本当に気をつけないと、調子乗ってると滑り落ちます。岩がすごいですね、本当に。今日もね、私スニーカーで来てしまいました。大丈夫かなと思ったんですが、スニーカーはあんまり大丈夫じゃないかもしれないですね。下が晴れてても下が濡れてます。はい、ちょっとスニーカーは大丈夫じゃなかった。これあとどれぐらい続くんだろう。絶景はまだですからね。絶景はこの後ですから、早く行きます。はい、すいません。なんか奥の方に橋がありますね。あ、渡るんですね。ジャングルですね、ここは。大丈夫？大丈夫？うわ、登るな。よし、頑張ろう。頑張ろう。登山だな、これは。いや、いい汗かいてきましたよ。もうビタビタですよ。よいしょ。お？あれ？分かれ道だ。わ、分かんない。え？ちょっと読みにくいですが、ちょっと僕が行きたいのはこっちなんで、こっちですね。こっちと言っても上か、登るんか。いやいやいや、すごいぞ。ちょっと想像と違うな。頑張るか。よし、よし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 、近づいてまいりました。これを左ですね。左から回りましょう。ああ、虫。虫除けスプレーはいっぱいしまくった。もう大丈夫なはず。今のところ蚊には刺されてません。よし。登るな、しかし。巨大な岩が、巨大な岩がそびえ立ってますね。なんだこれは。ほう、巨大だ。頑張ろう。頑張ろう、大丈夫。いける。
まあでもチーワが見たいのでこっちですね。とんでもないよ。ちょっと待って。すごい角度ですけど、あれ階段登るんですか？すごい角度ですよ。ちょっとやばいかもしれませんね。いや角度すごいな。今僕の目線ですね、カメラ。この角度ですよ。全部岩、階段登ってます。いやこの角度、ここ、ちょっと、ちょっと待って。この角度はちょっと手すりがもう、これちょっと待って、手すりアウトです。これここもアウト。もうこのはしごは70度ぐらいありますね。怖いよ、怖い。ダメ、もう崩れるよこのはしご。これ角度おかしいって。ちょっと下から撮りましょうか。工事現場だったら安全帯しないと怒られるやつだ。いやもうすごいじゃん。じゃあここは、まだあそこにはしごがありますよ。よし行きましょうか。ここは日本なんですか？さあ登るぜ。暗い。いや、ここに岩がある。持つところがない。リアルに落ちるよ、これ。いや、もう角度おかしいから。ちょっと、僕が登ってきた。この角度おかしくないですか？いや、これ本当にここ行くの？ちょっと待って。ここ、いてなんか、人工物なんじゃないか、これは。実は。まだ階段あるじゃん。
虫？おかしいよ。ちょっと腕もパンパンだし、まだ上があるんです。人の声はどこからするんだ。不安定です。ちょっとこれ片手は危ないですね。ちょっと非常に私危険なことをやっておりますので、絶対に真似をしないでください。自撮りしながらは無理だ。景色が全く見えない。あとちょっとでしょう。よっしゃ、頑張ろう。なんか見えてきたよ。危ない。なんか見えてきた。なんか青いからブルーシートかなと思ったら空が見えますね。絶景まであとちょっとかな。なんかすごいな。なんかアーチみたいになってますね。なんか、え、ここ行くの？あ、はしごがある。え、今度は下り？え、ちょっと見上げて、はあ、ちょっと下りですか。ほうほうほう。さあ下りです。あれ、絶景ってこれのことかな。ここのことか。そうです、私が見せたかったのはこれです。ちょっと下からしか見えませんが、ここの景色を見せたかったんです。ちょっと分かりにくかったかな。ひとまず降ります。うわぁ、クモの巣が、クモの巣にまたカメラを引っ掛けてしまった。まずい。ちょっと待ってください。クモの巣に、真上がアーチです。真上。ああ、すごいな。すごい。ということはもう下山か？今のいたところが頂上だったのかもしれません。え、もうおしまい？そういうことか。ここ、なんかここですね。僕がなんか、ホームページというか、口コミの写真で見て、すごい場所だなって思ったのは。ですが、来てみたら、ちょっとイメージと違いました。ああ、でもすごいですね。岩の中を、岩のアーチの間をくぐって、その岩のアーチがまあ、一番上の高いところになるってことですかね。ちょっとわかりませんけれども。さあ、
もうここから下りでございますよ。上りと下りがね、こうぐるっと回るような形になるんで、上りと下りは道が違います。いやー、ちょっともう登りがないと思ったら気が楽ですけど、ちょっとね木が多いので、この全体アーチ全体を捉えることができない。ちょっと絵的には申し訳ございません。まあでもちょっとね、途中のあの急激な階段の方がやばかったっすよね。やばかったよな。よし、ちょっとまあとりあえずこのまま降りちゃいます。道がちょっと待って、またなんか出てきたよ。またなんかすごいところ来た。ここは来てないよね。メインイベントここだった。うわ、うわ、じゃこりゃ。いやー、すごいところでしたね。本当にちょっと足場がね悪いです。あの鉄のはしごとかあるんですけど、ちょっとわかります、ちょっともう破損してる、もう抜けちゃってるところもあるんで、ちょっと気をつけましょう。いやー、すごかった。今の場所が、私が皆様にぜひ見ていただきたいなと思った場所でございます。いやいや、すごかった。ちょっとこのままよいしょ下りながらエンディングとなりますけれども、皆様本日もお仕事だったという方、本当にお疲れ様でした。本当にお疲れ様でした。もうね、今週も残りあとわずかですよ。もう水曜日ですからね。もう水曜日終わったということは、あともう木金土ちょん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 です。
わあ、眩しい。すごい眩しい。ね、あとちょっとですから、楽勝ですね。大丈夫。大丈夫ですから。大丈夫ですよ。大丈夫ですから。暗い暗い暗い。ちょっとね、膝が笑ってきました。ちょっと、ガクガクしてきましたね、膝が。ちょっとここで喋りましょうか。ちょっと膝に来ましたね。ちょっと膝に来ております。いや、本当、チーワ教です、ここはね、チーワ教。チーワ教といっても、結構広範囲になりますので、他にも、そのまま奥地へ行くと、登山もできます。山があります。登山もできます。で、なんか湖の方にも行けたり、なんかいろいろあるんですけど、ちょっと今日はね、今見ていただいた絶景をちょっと、どうにか皆様にお知らせしたいなと思いまして、やってまいりました。そしていい休日も過ごすことができました。ありがとうございます。いや、ちょっとすいません。はい、私この平山茂の地球見聞録もですね、昨日で1年経ちましたね。大丈夫だよが昨日で1年となりまして、今日からはシーズン2始まりましたということで、また、2年目の平山茂もよろしくお願いいたします。そして皆様には引き続き毎日大丈夫だよと言わせていただきます。少しでも皆様のお力になれるよう、毎日毎日動画をアップしていきますから、たまにはライブ配信もしますからね。ライブ配信もしますから、ちょっと、はい、ライブ配信もします。ちょっとすいません、疲れました。ここはさっき、ここ今一周してきたわけですね。ああ、なるほど、なるほど。はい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 。今、ここから登って、すごいはしご、この意味はそれだったんですね。ここを登って、これが通天堂なんですね。で、ここのあのアーチ。はいはいはい。これが通天門。で、最後にこの、鍾乳洞、ここですね。ここがメインイベントでしたね。ここが僕がお見せしたかった場所でございます。いやー、よかった。無事にお見せできて。いやー、もう本当にあとは下るだけなんで。はい。ということで、ご視聴ありがとうございました。それでは、また明日お会いしましょう。平山茂でした。おやすみなさい。